会がありますんで、ちょっと急ぎで、頑張っていきます、ね。長崎に入ったら非常に日差しが強くて、ね、まあびっくりするぐらい、やっぱり今回は雨続きでしたんで、そしてメガネもサングラスで変えて、これから向かいます。出港してちょうど1時間、硫黄島大橋を通過します。エンジンと燃料がちゃんと、持ってくれることを願いつつですね、まあ確かに不安ではあるんですけども、まあ私ぐらいの能力しかなければですね、なんとか持ちこたえられることを祈るだけでありますが、9時15分出港して2時間、軍艦島の横を通過します。風はちょっと止んでしまいましたが、まあ坂潮ではないみたいで 3.5 から4ノットエンジンスロー運転ですけども、で、走ってます。9時40分、野母崎を通過しますけども、やっぱりここはうねりがですね、から来ます。適当に揺れながら進んでます。で、ちょうどいい角度ですね、行けます。エンジン止めました。現在 4.7 ノットこれでしばらく行けます。クロスホールドで、オートパイロットも使わず、このゴムバンドが自動操縦してくれてます。これぐらいが最高。天気よしですね。天草の島が見えてきました。行きは天気が悪かったからあれですが、こうして見るとこの水平線の広さはすごいですね。感動であります。天気がいいっていうことはこういうことやな。3時になりました。富岡を過ぎて、通詞島の手前ですけども、この辺はゴミが多いし、本田原を巻き込まないためには遅くてもいいからと思って、2ノットで、行けるように計算をして、近づいてきました。風が変わったのは確かですけど、一応2ノットを今確保ができてますから、エンジンを使わずにプロペラを回さずに、このまま行ければあと3時間ぐらいかけてゆっくり行こうと思ってます。干潮が6時で、今3時です。だからこれ潮流ですね。流れがだいたいわかる感じです。まあ今日は小潮なんで、今1から2ノットぐらいの流れなんで、船がですね一応風は受けてるんだけど 1.5 ノットしか GPS で進まないという感じです。まだ、ね、小潮だけどこうやって、渦を巻いてるところが結構あります。特にこの灯台の近く行きもそうでしたね。で、そうするとぐっとこう取られたりしてますけども、まあ、これが早作瀬戸ですね。早作瀬戸
と入ってますけど、補修だからといって甘く見たらですね、干潮まであと2時間だから、まだ逆流がすごいです。2、3メートルは軽く流れてるというところですから、これはやっぱりヨットで通過するときはかなり、その時間を合わせないといけません。痛感しました。いやー、恐るべし早崎瀬戸ね、お潮だからと思って甘く見てたら、なんてことはない。やっぱり最強ではないんだけど、2、3ノットは流れるし、ぐーっと左へ、当て舵が流されてるので、当て舵を